ジントラブルを起こした飛行機はこうして無事サタン空港に着陸しました。グレートサイヤマンは今日もまた多くの尊い命を救ったのです。グレートサイヤマン、何か一言お願いします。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 サイヤマンさん、ミスター・サタンに次ぐヒーロー出現と騒がれていることをどう思われますか？お手柄の感想、どうか一言だけでも。しょうがないな。盗人殺し、ハイジャック、小さなことから大きなことまで悪事と見たら放っちゃおけねえ。愛と正義の伊達男、グレートサイヤマン